今日控訴審第6回期日ということで、まあ、おそらくあの裁判長とのやり取りを聞いてると一番面白い期日だったかなというふうにあの思います。非常にあの国の、まあ、あの先ほど一緒に来る方と国の代理人の方は全然言ってることが何言ってるか聞こえなかったっていうんで、ちょっとちゃんと私たちに分かるように話せよっていうふうに思った方が多かったかなというふうに思うんですけども、まあ、国と裁判長のやり取りも摩訶不思議なやり取りをしていて非常に面白かったなというふうに思うんですが、まあ、そこら辺のことも含めて弁護団の方から、まあ、解釈というか報告の方もお願いしたいなと思ってますし、冒頭 の小林弁護士の今日の意見陳述、まあ、読んでいてやっぱなかなか難しいですよね。白紙委任制っていうものを問題にするということで、そこもちょっと噛み砕いて小林弁護士に今日の、意見陳述の内容について、少しコメントをいただけると、なかなかあれをさらっと聞いて理解するっていうのは非常に難しい、ちょっと高度な内容だったかなというふうに思いますので、そこについてもちょっとコメントをいただければと思います。 まず第1部は今日の事実の内容についての報告集会ということで、これからスタートをします。今日の期日なんですけども、まず最初に提出書類の確認がありましたけども、実はですね、ちょっと皆さんに去年ぐらいから、陳述書というか原稿をいただいていて、まあ、訴訟戦略上、すぐには出さずにそろそろ終盤に差し掛かるところまで待っていたんですけど、今回実はそれを皆さんの分を一式提出しました。なので、まあ、いろいろ、大きく書いていただいた方もいれば、まあ、1ページぐらいにまとめていただいた方もいますけど、基本的に全員分のその陳述書というものを、今回の裁判で提出はしていますというのが1個ご報告です。で、それ以外の細かい議論はさておきですが、まあ、今日の主眼というかあったのは、承認の申請の申し出というのを、こちらでしています。具体的には、学者の方っていう話が裁判官からありましたけど、実原先生という学者の方と玉虫先生という方の学者2名と、で3人目がこれちょっとお名前をちょっと間違ってしまったんですけど、個人情報保護委員会の事務局長、最近変わったみたいですね、松本さんという方に、でその方について、承認として採用してこの裁判で、出てきていただいた話を、しなさいということで、こちらで申請をしていました。で、まあ、それがあったので今日それについての国の意見とか裁判所の意見がちょっとあったっていう経緯です。で、まあ、今日のやり取りちょっとよく分かんなかったと思うんで補足する と、まずその承認のこちらの学者2名について、まあ、基本的に憲法学者の方なんですが、話を 聞かせてくれという意見に対して、国の代理人は、まあ、そのもちろんですけど、その学者の方が承認申請するにあたって意見書っていう、まあ、ご自身の意見をまとめた書類自体はもう出してるんですよね。で、まあ、我々としてもそれは出してる前提でより分かりやすかったり、かつまあ現在の議論を踏まえた、まあ、最新の知見というかいうものを説明させてくれと言ってるんですけども、国の方は意見書っていう書類が出てるからもう、いらないでしょうと、ざっくり言うとそういう主張をしておりました。で、それについて、まあ、裁判所の方もまあ微妙にまあ意見書の方の信用性の問題かもしれませんねみたいな発言があったので、まあ、ここはちょっと我々としても、補充を、説明をもう少し補充しなきゃいけないなというふうには思ってますが、まあ、小笠原先生が、おっしゃってた通り、まあ、やはり最新の知見も踏まえて、尋問についてはちゃんと採用すべきだということをさらに補充していく予定ではあります。で、もう一つその、個人情報保護委員会の事務局長の、承認の申請をしているわけなんですけども、まあ、これに関連して、組織令だったり組織規則だったりを出せという話が裁判所があって、まあ、あれ何でやりたいかというと、まあ、要するにこちらとしては、まあ、個人情報保護委員会の事務局長を呼んで、実際に、いろんな業務があるわけですが、この個人情報保護委員会の体制では、
全くその業務についてちゃんとできていないと、これではプライバシー保護に適する人員体制になってないんじゃないかというような話をしていて、そこについて詳しく聞かせろというふうに申請をしています。で、そうしたところ国の方が一応書類で反論はしてきてるんですけど、それがまあちょっと何度か上がった準備書面6ってもので反論してきてるんですが、まあそれが正直ちょっと不十分なんですね。説明がなんかいまいちというか、情報も不十分ですし、説明もよく分かんないということがあったんで、まあそれを前提に裁判官が、総務課なのか参事官なのかとかそういう質問をいろいろしていて、我々もちょっとそこまで詳しくはないんですが、まあその件についてちゃんと説明をまずしてもらわないと、体制がそもそも分かんないじゃないかということで、裁判所が質問をしていました。でこれまあ我々はどちらかでちょっと懸念をしているのは、まあ要するにもう、承認の方が来るということを しなくても、国の方でしっかり説明をさせて資料さえ提供すれば承認として呼ぶ必要がないんじゃないかっていう論法に、まあ、持ってかれるんじゃないかというふうなちょっと懸念を示してまして、 なので小笠原弁護士が最後に、まあ国の説明はまあそれはもらえますけど、ただやはりその体制についてはしっかり、この場で話してほしいと、まずその国の説明もよく分かんないし、一番知ってる方が来ていただいた方がいいんじゃないかというふうに最後発言したのもこういう意図で、あの裁判官のやり取りはどちらかというと、まあ事前に情報を説明させればもう採用までは必要ないでしょうというふうに思っているような節があったので、まあそこはまた改めて弁護人としてもそうじゃないよというところは、主張を補充していきたいなというふうに思っています。で、まあそういったやり取りがあって、今後の進行としては、まあ、国の署名に対する反論と、今日はまあ基本的にいろいろ意見を口頭で述べてますが、裁判所上ちゃんと記録に残ってるわけじゃないところもありますので、国も意見を書面で述べるって言ってましたけど、まあ、こちらも意見を書面で述べて、承認の申請についての議論っていうのが、まあ、次回行われると思います。でもおそらくあの様子だと次回に、承認の歳費、要するに採用するか採用しないのかについて判断する見込みがあるかなという判断されるかなというふうに思っております。はい、そうですね、私からは、はい、以上です。まあ、私たちは神奈川の訴訟においてはこの個人情報委員会、ここの役割、これは実際にきちんと機能してないじゃないかと、これは機能してないっていうことはやはりマイナンバー制度における個人情報の保護が全然担保されないんではないかと、そういうところを特に、まあ、追及していこうというのがこの神奈川の訴訟の特徴なわけなので、今日のやり取りというのはそういう意味で言うと最も重要なやり取りで、個人情報委員会の事務局長もしくは、それに代わる委員長なのかもしれないですけども、どう引きずり出すかということが私たちの訴訟にとってはかなり大きな、まあ、目的だったわけなので、まあ、そういう意味から言うと非常に面白いやり取りを聞けたなというふうに、しかも、まあ、国のやり取りもひどいものだったので、まあ、あれでもってですね、もっと国がうまく立ち回っていればおそらく書面のやり取りでもって、まあ、個人情報委員会の事務局長を出さなくたっていいじゃないかというふうに今の石田豊氏の説明にもありましたけど、それで終わろうとしてたわけですが、あまりにそれではこれで終了っていうふうにはできなくて、歳費についてはもう一回その各々書面を出して検討しましょうということになったということなので、まだ希望は捨てないで、やはりぜひ個人情報委員会、出てこいと、で実際の役割は何なのかということを追及、裁判の中で追及するということをぜひ目指していきたいなというふうに思いました。どうも皆さんこんにちは、裁判頑張ってらっしゃる原告弁護団支援者の皆さんに心から敬意を表します。今言っていただきましたが、社民党党首福島瑞穂です。社民党政党要件確保し議席を確保したと、終わると2議席3議席欲しかったところよくあるんですが、でも政党要件確保し国会に戻れたので、また本当に憲法改悪阻止も含めてあらゆる面で頑張っていきます。またよろしくお願いします。ありがとうございます。で、この
健康保険証を切り替えるっていう点は厚生労働委員会で随分議論をして、もちろん反対というかですね、問題点というのは随分言ってきました。でその時の答弁は従来の健康保険証を使いたい人は使い続けることができて、強制はしないというか2つ選択肢がありますよっていうか可能ですよっていうところで終わってるんですが、でも そうは問屋が下ろさないというか、実際は今ある健康保険証は使えなくするような方向でガンガン進んでいくのではないかというふうに思っています。でもこの中にありますが巨大な無駄遣いというか何のためにやってるのかこう分からないという面と、もう一つはやはりいろんな個人情報をどんどんこう集めていくということのために、とりわけ医療情報はものすごく重要なセンシティブ情報なので、それを集めようとしているのだというふうに思っています。で子どもたちに関するデータを子どものデータをどんどん集めていくということに関して予算委員会で一度質問したんですが、子どもをいずれ大人になり子どもに関する例えば塾に行ってるかとか家庭教師つけてるかとか親の職業とか親の年収、いろんな困難に陥っている子どもを救うためだと言いながら全然救ってくれてないわけで、むしろやっぱり情報収集をすごくやろうとしているのがまたいろんなところでとても進んでいるというふうに思っています。まあ、話が飛躍しますが、デジタル庁の問題と重要土地規制法やさまざまな点でも重要土地規制法の基本方針案が出ましたけれど、いろんなところで住民運動や人々を監視する動きがとても強まっているので、それに対して一緒にそれはおかしいぞと声を上げていきたいと思います。でまた健康保険証はその健康保険証の組合がですねこれを受け入れると、実際は私は従来の健康保険証を使いたいんですと言ってもとても難しくなると思っているんです。ですから今後この健康保険証におけるこの切り替えやいろんなことがどうで何が問題かということをまた厚生労働委員会や予算委員会やいろんなところで、あるいは行政交渉も含めまたその後の展開があるので、まあ、検証あるいはおかしいじゃないかと止めていくことを一緒にやっていきたいというふうに思っています。また資料読みまた裁判 の途中経過や獲得できたことをまた教えていただいて、国会でしっかり質問して頑張っていきます。一緒に頑張りましょう。ありがとうございます。弁護団の小林です。今日憲法41条違反の、白紙任だとか法律の任の趣旨逸脱してるじゃないかっていう話を、一見陳述してる、これ、結構難しい話なので、なんだろうな、うまく話せるかどうか自信がないわけですけど、まずこの個人番号、マイナンバーってそのマイナンバーっていうのと、あと個人情報と、お名前だとか住所とか、そういったものを合わせて特定個人情報と言いますというふうに法律上規定されていて、で、特定個人情報っていうのは重要性が高い個人情報なんだということになっていて、法律で定める場合じゃないと提供しちゃダメなんですよと、そういう立て付けになってるんですよね。で、それが法律の19条っていう条文があって、そこに否定してる場合だったら提供していいよと、そういう話になっているわけです。で、その19条何号何号っていうのはずらっと書いてあって、で、その立法経過の中でかつては租税に関する調査っていう時に特定個人情報を提供していいよっていう法案があったんですけど、一旦それ廃案になった後に租税に関する調査っていうのは削除されて、反則事件の場合に、提供していいと、そういう条文に変わっていたわけなんです。でなのでそこの租税に関する調査っていう部分が削除されたのは何でかっていうところを情報公開請求で資料開示して資料が出てくるのを待ってたわけなんです。でそれで出てきて、今回その意見陳述も述べたんですけど、その立法作用って法律を作るとかね、そういう作用とか司法作用、裁判手続きのにかかる作用とか、あとはその会計検査とか、あと刑事事件の捜査とか反則調査の場合に特定個人情報を提供していいと、そういうふうに限定する、そういう立法趣旨なんだという資料が出てきたんです。そうするとその租税に関する調査っていうのは単なる行政調査、単なると言っていいのかな、行政調査であって、今言ったようなその法律作る作用でもないし、裁判手続きでもないし、会計検査でもないし、刑事事件の捜査につながるわけでもないし、反則事件の調査とも違うので、そうすると法律から除かれて、いながら結局その番号法施行令っていう政令っていうんですけど、法律によらずに開放令で租税に関する調査っていうのを提供していいってことになっちゃってるんです。
けど、法律から除いておきながらその政令開放令っていうところで、特定個人情報を提供していいってことになっちゃっているので、そうすると、法律の改正手続きって国会で議論して改正手続き入れなきゃいけないんですけど、それやらなくて特定個人情報を提供していいっていう場面があれもこれもあれもこれもとどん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 広げていけちゃうでしょうということになってしまうから、だから白紙任じゃないですかっていうことを今日言っていたわけなんです。で、あとはその16号って今改正されて17号になってるんですけど、個人情報保護委員会規則っていうのが個人情報保護委員会で作ってる規則があるんですけど、そこに定める場合でも提供していいよって話になっていて、それも結局はその委員会でその規則作ればいいだけの話になっちゃうから、そしたらそれもあれもこれもあれもこれも提供していいよってことになっちゃって、そうすると結局特定個人情報を提供していい場面っていうのは法律上19条で規定した場合に提供していいってなってるのに、実際には規則とか施行令とかであれもこれも提供していいってことになっちゃってるじゃないですかと、歯止めがないでしょっていうことになっているし、あともともと何度も主張しているように、この個人番号マイナンバーって社会保障と税と災害対策で使うんだと、そういう立て付けになっているのに、全然関係ないその、公安調査で使っていいよとか少年法上の保護処分で使っていいよとか、そういうことにもなっているし、そういうことなのであれもこれもとか全然本来の、使われる場面と関係ないところで提供していいってことになっちゃってるから、それはおかしいでしょということで白紙委員だということを言っていたというのがあります。であとはそうすると結局同じような話になるんですけど、その本来の社会保障税災害対策の分野で個人番号を使うんだって話になってたのに、それと全然関係ないところで提供していいってことになっちゃってるし、個人情報保護委員会規則でその上にその行政書士法とか税理士法とか社会保険労務士法とかいろいろ今日お話ししたと思うんですけど、でって結局その知事とか国税庁長官とか厚生労働大臣が行政書士とかあとは税理士とか社会保険労務士の適正な職務の執行とかを担保するために監督権限として行う調査とか報告の求めとか、そういう場合に特定個人情報を提供していいってことになってるんですけど、そうするとなんでその場合に提供していいのって話が出てきて、本来的にその特定個人情報を提供を法律に定める場合じゃなくてダメよってした趣旨が、その不正なデータマッチングを防ぐんだとか、そういう趣旨で制限しているのに、全然その不正なデータマッチングを防ぐというところとかと関係ない場面でも提供していいってことになっちゃってるじゃないかということになっているから、それは法律の委任の趣旨を逸脱しているでしょうというところを今日は開示された資料をもとに主張したということなんですけど、ちょっとここはなかなか憲法の話とか委任立法の話とかっていうのはある程度ちょっと勉強したりしないと分かんないところなので、難しい話だったかなというふうに思います。で、あと今日出した書面3つあって、1つはその憲法41条違反なんですけれども、もう2つのうちの1つが控訴審になってから毎回毎回漏洩事項を書面にして出しているわけです。で、今回もご多分に漏れず特定個人情報が漏洩した事項っていうのが起きていて、なんだろうな、海外から転入した人に番号を二重につけちゃったとか、個人番号カードを偽造して口座を不正に開設しようとしたとか、あとはその個人番号を別の人に渡しちゃったとか、今まで起きてたようなのと同じようなものがずっと起き続けているので、それを主張したっていうのがあるのと、あとその全国的に報道されているのかちょっと分かんないですけど、ご存知の方はご存知だと思いますけど、釜石、岩手県の釜石っていうところで自治体の職員が、マイナンバーとか記載されたエクセルデータを自宅のパソコンに送って情報漏洩したっていう事故が起きて、で、それを見つけて記者発表資料とか視聴コメントとかあったので、とりあえずそれは今回出したと。で、これもともと我々が自治体内部のセキュリティ対策ってかなり脆弱で、内部の不正に対して全然対応できないじゃないかと、個人情報保護委員会だってもともとそういう内部の不正に気づけないじゃないかって憲法学者の論文での指摘もあって、で、実際今回そういう自治体の内部の職員が不正行為して情報漏洩させたということが起きたんで、言った通りじゃないかと、だから言ったじゃないかという話なわけなので、それも主張していると。で、それについて今ちょっと情報公開請求してまた開示決定出てきているので、これもうすぐ開示されるので、その内容次第では追加の主張をするという予定があるのと、
あとはまあその審査請求で他の文書も あるだろうからどんどん出せと、個人情報保護委員会から指導とか入ってるんでしょっていうのは審査請求で言っているので、まあ、それに対して委員会が指導されていませんと来るのか、何か委員会の立ち入り検査なり勧告命令なりっていう資料が出てくるのかどうかっていうのはちょっとそれは今後の進行を見て追加で主張しようかなと思っています。であとはそのこれは今回主張してないんですけど、これもご存知の方いらっしゃるかもしれませんけど、尼崎で市民の個人情報入った USB を再宅先の業者の人かなが泥酔して路上で寝込んじゃってバッグなくしたっていうので結構問題になっていて、重機の情報が入ってるっていうから、じゃあマイナンバー入っているだろうと思って、その報道されてから3日間で私20回ぐらい尼崎市のホームページ見たんですけど、マイナンバーが入ってるっていうのは最初書いてなくて、途中からマイナンバー入ってませんっていうのが出てきちゃったので、今回は主張してないんですけど、ちょっとまだ見てないですけど、つい昨日ぐらいかな、尼崎から情報公開の開示決定届いてたので、それちょっと見て、まあ、入ってないってなったらどうしようかなっていうのがあるんですけど、ちょっとその内容次第では追加の主張しようかなというのも考えています。あとはまあ、もう一個は書面があって、それ何かっていうと、今まで、立ち入り検査とかを散々やってるから個人情報保護委員会の監督の機能は機能してるんだって国は言ってるので、その中でその違法採択について国税局、東京と大阪の国税局にヒアリングという名の立ち入り検査をしましたということで証拠を1個出してきたんですけど、黒塗りの部分があって何してんだかよく分かんない証拠だったんで、10月ぐらいかな、この去年かな、旧釈明っていうので、そこ何やってんだか分かんないから開示して出し直せって言ったら出しませんっていうふうに言ってきて、でじゃあもうそれだったら決めつけで主張するからいいよっていうふうに法廷で言ってたところ、情報公開請求の中で全く同じ文章が同じ部分最初不開示になってたんですけど、そこを開示しろっていう国の審査会の答申が出て、その国が不開示にしてた部分を開示されたの で今回、その開示された部分に何書いてあるかっていうのを確認すると、まあ、委託業務にあたっての確認事項とか入札資格の確認とかそういうことしか書いてなくて、違法採択についてのが原因の究明とかやってないのかというようなことだったので、結局やなめてないじゃないかというので、向こうが黒塗りで出してきた証拠を今回全部こっちが開示されたものを出し直したと、そういうので1個書面を付け加えているというのがあります。なので意見陳述で全部言ったわけじゃないですけど、書面自体は3つ出していると。で、また今回書面出した後に神戸のあたりでまた特定個人情報を漏洩する事故が起きたので、次回また事故事例を出すというのが予定をしているというのと、あとその釜石の資料を踏まえた上での追加の主張っていうのも考えているというのがあります。あとはその先ほどの報告でもあったんですけど、憲法学者の承認の申請について言うと、私基本的に実際の先生って憲法41条違反のところの、証拠申請書の作成とか担当したんですけど、まあ、意見書あるからいいじゃんって言ってるんですけど、意見書って全部カバーしてるわけじゃなくて、開示資料を踏まえたものにはなっていないし、あとはその19条17号って個人情報保護委員会規則で、まあ、なるその行政書士法とか税理士法とかその社会保険労務士法上の報告の求めとか調査の場合に提供していいのかっていうところについてのことはその意見書では触れてないので、まあ、ちょっとそこら辺は改めて学者呼んで聞く必要があるので、まあ、呪文採用しろと、まあ、そういう話になろうかと思うんですけど、そのあたりで、またちょっと補充の意見というのを出す予定がありますということで、私から以上です。ありがとうございました。横浜地裁の時も特別徴収税額通知書、特徴通知 の件に関して私はちょっと意見陳述させていただいて、まあ何年ぶりなんですかね、数年ぶりっていうことに2回目っていうことで、まあ一度経験してるから大丈夫かなと思いながらも、やっぱり意外とあそこにね立つと緊張がするもので、何ですかね、ちゃんと伝わってたかどうかわからないんですけれども、どうなんですかねどうなんですかねっていう感じです。で、まあマイナンバー意見訴訟なんで、どうしてもその番号制度っていうものが焦点のど真ん中に争点のど真ん中だと思いますし、まあ、我々は自分たちに番号を振るなと、我々は自分の番号を使うなっていう
うん、主張ですよねっていうのは基本ですけれども、であのこの陳述書の最初にも書きましたように、やっぱり我々のこの裁判っていうものがある程度その国側に対しての圧力になってるかどうかっていう多少はなってると思うんですよね、まあ、そういうこともあって、まあ、国としてはそのこのままあのマイナンバーで全ての情報を紐付けるっていうのはなかなか難しいんだろうということで、だったら個人認証の方でいろいろと使ってマイナンバーカードというものでいろいろと別のことをやったらどうかという作戦なんだろうなって個人的には思っているんですよね。でもそうは言ってもマイナンバーカードにこの公的個人認証電子証明書をくっつけているっていうことは、やっぱりその最終的にマイナンバー個人番号、この12桁の番号に個人情報を全て紐付けるっていうことを諦めてないし、国の姿勢なのかなっていうふうにも思ってるわけです。ですので、まあ、そういった意味ではやっぱりその番号法が個人番号カードの発行っていうものを、規定しているものなんで、だったらマイナンバーカードの問題って番号制度の問題だよね。実は先生とかも、論文の中でそこをまあ国の方が逃げているっていうふうには書かれたんですけれども、私としては逃がしゃしないよっていうことで、こちらのフィールドに引きずり込んでなんとか意見陳述を組み立てたというような形になります。実際その12桁の個人番号が我々の生活の中で直接的にどういうふうに使われてとかっていうのはイメージはつきにくいんですけれども、ことカードになるとイメージしやすいじゃないですか。でさらにこのカードが普及しちゃうとどういうような社会になるのかなっていうのもすごくイメージしやすいし、だけれどもいやマイナンバー書いてあるけどマイナンバー使ってないからマイナンバーじゃないよみたいなこと言われても何のこっちゃよくわからない。だったらまず一旦個人番号カードと電子証明書を切り分けて、公的個人認証は公的個人認証だけの独立したカードを作って、そうすれば、別にいいじゃんっていう話ですよね。それの何が難しいこと言ってるのっていうのが、まあ、一番最初の主張です。これは実は僕の方で3年ぐらい前からずっと言い続けてることなんですけれども、やっぱりその頃からマイナンバー制度とマイナンバーカードの違いっていうものを、要は公的個人認証と番号制度っていうものの違いっていうものが全く分からずに、やっぱり話が進められちゃっている。で今でもやっぱり SNS とか見ててもマイナンバー作ってきたよ、いやいやマイナンバー作るもんじゃねえしとかっていうふうに思うわけですよね。だからそこでその人はカードっていう言葉をただ、ね、忘れてるだけなのかもしれないんですけど、ただやっぱりそこでマイナンバー作ってきたよとかマイナンバー利用したよとかっていうふうに言うと、その言葉が先行して印象を作ってしまう。でそれによって、なんていうの、洗脳され、自分で自分を洗脳してしまうっていうか、間違った解釈で洗脳してしまう。でそういう社会が広まるっていうことがよろしくないし、まあ、それが国の狙いなんだろうなっていう、この、まあ、なんていうんですかね、マーケティング手法のところで書いたりをしてるんですけど、まあ、そういうことを伝えたということであります。で後半の医療を出しにした個人番号カードの取得強要策というのは、先ほど福島先生からもお話がありましたし、後ほど、集会で、触れますけれども、保険証の原則廃止の問題ですよね。でもここに関してはそのなんていうんですかね、任意と原則と例外とっていうようなこの日本語を使って、日本語遊びじゃないですけれども、正しく整理しましょうよと。取得が任意であれば保険証として使うのも任意でしょう。でも任意っていうのは、自分の自己選択だから原則とか例外とかっていう話は全然違うわけですよね。で国の方はここにも書いてありますように、原則っていうふうにつけて、いや申請があれば保険証を発行しますからねっていうことで、あたかもこう任意性を出してるわけですけれども、それって私からするとすっごい上から目線な感じなんですよね。任意であればどうします、発行しますかしませんか、個人番号カードにしますか、それとも保険証にしますか、どうぞご選択してくださいって本来やるのが普通なわけですよね。でもそういう話じゃないわけですよね。でそれも保険者に対して、選択制みたいなのを与えて、我々基本的に、保険に加入しなければいけない義務っていうのは我々国民にあるわけなんで、だったら我々が選択する権利
権利の主体は我々のはずなのに、まあ、こういうことを、方針として書いてくるっていう、まあ、国のその上から目線な、国民に対しての上から目線な姿勢っていうのは非常にこう何て言うんですかね、感じられる、まあ、今回の方針だったっていうか、骨太方針だったということで、ちょっとこれは納得いかないなっていうことで、まあ、ちょっとこういうような書き方をしたということであります。で、あとその保険証利用の問題、それ以外に医療機関のオンライン資格確認の原則義務化の問題っていうのは、後ほど1時から集会やりますので、そちらの方に、譲りますけれども、ちょっと私のその問題意識っていうのを、できればこう皆さんに、まあ、理解していただきたいという意味で、まあ、今回、非常にありがたい機会を与えていただいたかなと思います。以上です。ありがとうございます。